揚げ物をゼリーにするポイントをご紹介します。えんげ食の揚げ物を作りたいのにうまく固まらないのはなぜですか？油にゲル化剤を入れて見てみましょう。このようにゲル化剤は油に溶けない性質なのでうまく固まりにくいんです。でも油を多く含む衣を減らせば解決できますよ。エビ天を例に作り方は2通りあります。エビ天と茹でたエビを1対1でブレンドする方法と、一部のエビ天の衣を剥がして衣の量を減らす方法です。ブレンドする方が簡単そう。それでは今回はブレンドする作り方を見てみましょう。温かなエビ天 75g、 茹でたエビ 75g、 だし汁 150ml、 ソフティア U 1.2g をミキサーで滑らかになるまで混ぜ、70度以上で十分に加熱します。アルミホイルに流し込み冷やし固めます。ゼリー状に固まったら器に盛り付けて完成です。ベタつかずしっかり固まりましたね。本当だ。ちなみに衣とエビを別々に固めることはできるんですか？もちろんできます。衣を例にレシピをご紹介します。こちらが衣をゼリー状に固めたエビ天です。油分が多いのでだし汁も多めに必要ですが、よりリアルにエビ天を再現できますよ。いかがでしたか？このチャンネルでは園芸や栄養にまつわる様々な豆知識を発信しています。よろしければチャンネル登録、高評価ボタンをお願いします。